はい、それでは、第2部を始めさせていただきます。ちょっと寒いということですので、今寒いって伝えてましたので、ちょっと大丈夫ですか。はい、寒いって言いましたので、ちょっと暖かくなると思いますので、すみません。それでは第2部を始めます。第2部の講師は、ミスター高田子と神宮高校教の向かいの福永新郎先生です。ですね、先生は、少しお話ししてみてください。どうぞ。先生ですね、ついにご自宅にですね、高畑の国研究所というのをオープンしまして、高畑ですね、まあ、本当にその高畑の国について一生懸命、研究される拠点をお持ちになりましたので、まあ、ここで皆さんにお伝えしたいなというふうに思います。で、私は家が近いこともありまして、夜になってですね、晩酌している間に、そういえばと思ったことをすぐ先生に電話してですね、先生、ここはこういうふうに思うんですけど、ということで、先生にいろいろ、お話を尋ねるとですね、先生も、まあ、私は晩酌しているんですけど、先生は真面目にお答えいただいて、まあ、そういう機会をですね、皆さんに持っていただけるように、まあ、コロナ落ち着いたらですね、そういったこう食事会をしながら先生に質問をぶつけるような、企画も考えていきたいなというふうに思っています。で、私がですね、古代史に興味を持ったのは、まあ、ちょっと5年以上前、前もお話したと思いますけど、5年以上前になるんですけど、まあ、きっかけは福永先生の本を本屋さんで見つけて、それからですね、それまで先生のことは全然知らなくて、 YouTube も見たことなかったんですけど、まあ、その本がきっかけで、勉強するようになりました。それからですね、もう5年以上経てば、もう頭の中はですね、福永先生で洗脳されてまして、で、日々ですね、何とか先生にこう質問してやろうという思いながらですね、いろんな神社行ったり、いろんな古墳に行ったりとかですね、勉強をするわけなんですね。で、先日、九州国立博物館にですね、行ってきてですね、もう3月19日の日曜日で終わったんですけど、カヤン展というのが開催されてます。行かれた方おられますか？はい、はい。でですね、まあ、なんとなく、見るんですけど、まあ、このカヤン展というのは、まあ、日本列島の古墳時代と同じ頃、おおむね3世紀から6世紀にかけてあった、国々で、まあ、朝鮮半島ですね、あった国々で、金冠かやとか、あらかや、大かや、小かやなどがあって、合わせてかやと呼ばれていたそうです。で、562年、西暦562年に滅亡したと言われています。で、なんでこの話をするかというとですね、そこをずっと見てるときに、あれ、これなんか見たことあるな、というようなものがあるわけです。初めて帰っていったのにですよ。で、どっか変かなと思ったら、先生の、前の講演のスライドで、これは船津先祖の墓じゃないかと先生が言ってたお墓がですね、高畑市の鉄道の古墳という古墳があるんですけど、そこの出土品の土器に酷似してるんですよ。なので、まあそれを今日、まだあれから先生とお話ししないので、今日ぶつけようかなと思ったら、実は先生もそれを見に来てて、もう今日の講演の中に仕込んでるという話を聞いてですね、まあ、僕も楽しみに聞いてみようというふうに思います。ぜひ皆さんも先生のお話を聞いてですね、いろんな興味を持たれたり、いろんなとこ行ったら、なんか先生スライドでいいかなというようなものがあるかもしれませんので、そういった時は観光局にお知らせいただければ、先生の方にお話をしたいと思いますので、皆さんも興味を持って、いろいろ研究していただきたいと思います。はい、ちょっと前置きが長くなりましたが、それでは早速先生には和国豊国説から大和国高畑の国説へ移行の現代のもと第2部をご講演いただきます。それでは先生、よろしくお願いします。はい、こんにちは。早速始めさせていただきます。最初の扉にですね、今日一番申し上げたいことの写真が出ております。皆さんの表紙です。
もう私がいつも言っております河原岳でございますね、北の方から、天の香ぐ山、耳鳴り山、うねび山というあの万葉集によく出てくる大和三山、本物は河原岳ですよということを年がら年中言っております。ところが今日は朝の横ちょっと題名ちょっと書いてありますね。これ実は同時に万葉集に出ます馬酒三輪の山、当然これ上空から見た三つの輪っかのお山でございますから、間違いなくこれ本物の三輪山です。奈良県の三輪山は一輪しかありません。典型的な偽物です。このうねび山のちょっと東の方に鏡の池という池がとある個人のお宅の中にございます。今日はこの2点に関してまたとんでもない話を今日はいたします。私も決死の覚悟でございます。いつも出してきました、戦後私学はこの一つはこの方の、神武から神宮は架空ですよという話で戦後私学は彩られております。これに対して私は戦後私学家の脱却で、先ほどの先生と同じように和国イコール豊国説、和国はむしろ大和天皇家は豊国から起こったんだというのをずっと言い続けてきたわけですね。その中で筑豊田川の神々を尊重し、筑豊の御伝書を大切にすること、筑豊の人々が自分と自分の土地の遺跡に自信と誇りを取り戻すこと、筑豊が元気になれば古代史が正しい姿に戻る、もうこれも年がら年中言っております。そして古事記日本書紀は実は豊国中心の歴史書ですよ。はい、もうこんなことも言ってきております。平城京は加宝郡慶泉町にあったというか、こんなとんでもないことも言っておりますね。さあどんどん行きましょう。さあ先ほど紹介されました茅で行きました。筑豊が元気になればってやってきたのに、茅で見に行ったら筑豊の元気のなさが見えちゃいました。はい、これはだからその茅でのパンフレットの中にある地図ですね。ここに大茅、小茅とかですね、そして茅の国がございました。で、ここにですね、ぬくど、日本語風には六島ですね、ぬくどの全景というのがあります。こういう島から、和国の遺跡がいっぱい出ております。それは確かです。はい、ここのところでちょっと拡大してご覧に入れましょう。この13番見えますかね。はい、これがぬくど六島です。それからここの横にちょっと出してありますように、小瀬戸、巨星島ですかね。はい、ここの10番のところに、ちゃんもく古墳というのがございますね。これ本当に日本の5、6世紀の、横浜式石室古墳があるところでございます。これはもう卑弥呼を語るときによく言ってますよ。私はこの小瀬戸からこういうふうに対馬に行ったんだろうと議論使えるんですね、考えております。さあそこで筑豊の元気のなさです。この先言ったこの13番の六戸、六島ですね、ぬく戸で出土した弥生式土器ってこれ書いてあるんですよ。でこれ立岩遺跡の亀棺です。これ、立屋式遺跡から出てきた恩賀川式土器です。似てるでしょ。もうそっくりですよね。ところが筑豊のこの土器が、今回の茅で何も出とらんとです。これがちょっと情けなかったんですね。で恩賀川式土器は考古学の世界でも、紀元前にですね100年であっという間にこの土器とともに青森県まで稲作が広がっとるわけです。その中心が恩賀川なんです。でこの地図は恩賀川はなぜか知らんけど糸島の方にあるわけですね。こんなデタラメな地図がまかり通るのが考古学です。
さあ、回転に見た筑豊の元気のなさって、またしつこく挙げてますけどね。ここなんですよ。で、ここでね、沖で古墳上がってるんです。それから田川の猫迫1号墳も上がっとるんです。ですよね。で、その沖で古墳のですね、船宣告派には沖で古墳、これは茅店に出展されてたんですよ。で、この地図に載っている田川の方の猫迫1号墳の展示物がなかったんですよ。あら、また田川は無視されとると、私憤っとるわけなんです。これもこの辺りで出てますよね。これ韓国側ですけどね、はい。さあ、もっと一番悔しかったのはこれですね。はい、ここに長畑1号墳、それからセスドの古墳、さっき出ましたでしょ、はい、これが出てくるわけなんですね。で、これは、やっぱりその茅の国とそれから北九州がどれだけ関係深いかということで展示されとるわけですよ。で、この金星水色付き耳飾りなんか、例えば熊本の氷川町教育委員会のものが展示されとったんです。じゃあ、これ河原から出ました長畑1号墳のやはり同じ耳飾り、この展示がない。この茅店、はっきり言います、千葉県佐倉市の国立歴史博物館が企画したものです。もうはっきり言います、国立歴史博物館は全然田川を相手にしてる、無視しちょるんです。これが私には歯がゆいわけである。なんでこれ出さんとですか、河原町教育委員会さん。鏡だって出てますよ。これ節度の古墳ですよ。これと全く同じ土器が出てるんですよ、韓国側に、茅の土地に。もう一回言います、国立歴史博物館、全然田川のものを出しちゃうとですね、腹立ちますね、はい、怒ってるのは私だけでしょうか。まだありますよ、かやて、はい、ここに中国鏡の分布って出てきます。先ほどのまたぬくど遺跡も書いてあります。これ私何回もこの講座で出してきましたよ、卑弥呼の鏡は内光家門橋ですよって。これ福知鉢から出ました。先ほどの河原町からも出てますよね。これ中国橋ですよ。え、なんで福知町も河原町も出さんとですかね。いや、出せないんですね、国立が無視するから。しつこく言います、その国立歴史博物館はこんな表を出してるんですよ。かつて弥生時代はですね、こんなに遅かったんですけどね、これ500年早めたのは実はこの博物館なんですよ、茅で企画した。その人々が何をもとに弥生時代早めたかというと、九州北部の土器なんですよ。これを測定し直して弥生時代は500年早くなるよって言ってきたんです。そこがなんで田川の土地だけ無視するのか、なんで田川の土器出さんとかと、まあ、言いたくなるわけです。で、これは私が講座で何度も言ってきました、弥生時代の和国と豊国の歴史で大物主から始まって、イザナギの御子と先ほどの恩川式土器でしたね、立屋式遺跡ですよね、スサノオの御子との出雲王朝も田川にありましたよって言ってますね。天照大神にぎはや日は宮若し笠木山に降臨しましたよと。で、例の有名な金印も多分河原に来てましたよと。で、その、犬国を倒して神武天皇が河原の鶴岡八幡宮、本物の橿原の宮で即位されて大和国を始められてますよと。で、卑弥呼を擁立されてますよと。
ですよね。で大砲軍に献死しました。この時もらってきた銅鏡100枚を私は恩賀川流域の先ほどの五冠式鏡内光家紋鏡だと言うとるわけです。もう一回見ますか、この分布図全部田川中心、恩賀川流域中心でしょう。当然都も入ってきますよ、都軍も。はい、これだけ証拠があるわけです。さあそれで私は、日本の古事記、日本書紀から徳義氏は人伝ということで、今まだ執筆中なんですがね、なかなかできんです。はい、というか中国の師匠義氏は人伝だけで解けないものが、古事記日本書紀と合わせていくとどんどん解けますよということをやってきてるわけです。さあ今日もちょっと、のんびりやってる暇がありませんので、これ西川、飛鳥川が折れ曲がって、田川、河原地区が、後に飛鳥時代の東津飛鳥で、それから欽明天皇が今川の、下流の方に都を移されたので、飛鳥時代は現在の先ほどの先生に話していただきました都軍が近津飛鳥ということで、飛鳥時代の中心地になってまいります。先ほど墓の話、天皇陵の話ありましたね。そうです、あちらの方のお墓が今のところ圧倒的に多いですね。先ほど出ました立花塚古墳、それから綾塚古墳、その、裏手の山に、飛鳥時代100年の、1000基の墓が今なお未屈の状態で残されております。発掘する予定は一切ありません。さあその少し前、飛鳥時代のもちろん前に戻りますが、義氏和人伝中に豪冠の記録書いてありますね。はい、そして、天照大御神と大物主の神で、ここに、大事なことは大和トトビモモソ姫という、日本書紀のこの姫様が、卑弥呼じゃないかという説は、通説の側にもよく出てくるわけなんです。はい、そして、ここにもう一つ、崇神天皇の御代に、ツヌガアラシトという、これは別名雨の日ぼこと申します。この人が、これいいですか、ここですよ、大からの国の王の子って書いてあります。先ほどの茅天の地図に見た大茅とこれ同じです。大からの国からツヌガアラシト来てるんです。大茅から来てるんです。この人物が追っかけてきた姫様がいるんです。姫様がいるんです、津軽嵐人が追っかけてきた、つまり大からの国から来た姫様がいるんです。どこに、河原町なんです。で河原町に鶴賀さんというお宅がございまして、今日もお一人見えていらっしゃいます。はい、その鶴賀さんの家系図がなんとここに書いてあります。ここです、津賀嵐人なんです。その津賀、大からの国、大茅の国から来た津賀嵐人のご子孫が河原町中心に今なお大勢いらっしゃるわけでございますね。でこれは全部これ活字化したものですね。そうしますと、日本書紀では水仁天皇とところに書いてあるんですが、鶴賀家の系図では崇神天皇の御、しかも皆さん聞いたことのない日本紀に曰くと、日本書紀とは違う古典の名前が書いてあります。そしてほぼ似通ったことが書いてあるんですが、ここにあと最後に姫こそ神、姫こそ社の神というのが出てきます。姫こそ社の神です。その姫こそ社の神がこの鶴賀家の系図では大阪の姫こそ社が書いてないんです。書いてないんです。でこれ後に出てきますけど、栗崎半島の姫島の姫こそ神社しか書いてないんです。もうこれ見つけた時に私大喜びしたんです。でこの、水仁天皇記にもなりますが、修行書記の場合にはこの姫様、この津賀嵐人が追っかけてきた、大からの国から追っかけてきた姫様はなんと白石、
白い石から生まれた乙女でございます。そう書いてあります、日本書紀にですよ。さあもういきなりいきます。河原神社の縁起の一節に、唐地における大姫御事の霊は実に白石の玉と示したも、思考してこの三山は、一番最初にお見せした三山です、河原三山です。白石幽冥の深淵なり、けだし上越よりこの山に臨座ありと、はい、これ河原神社の今の祭神ですね。で太宰関内氏にも谷川氏いう河原の神はまた姫こそ神社とゴーストある。今の河原神社、実は江戸時代まで姫こそ神社と言ってたっちゅうんです、神だって、はい。で繰り返すが真の大和三山、河原だけは白石の山だったので、あ、白い石灰岩の山です。でこれは神宮皇后記に書いてありまして、卑弥呼さんは神宮皇后記と実は120年連れがあるんですが、それを一緒くたに日本書に書いてあります。でその記録を読むと、卑弥呼さんは西暦200年ちょうどか201年に供出されたということが、これは正確に分かるわけなんですね。でこれがその卑弥呼さんの時代の東アジアで、重要なこっちですね、今の近畿には東帝国という国があったのでございます。で我々が知る和国っていうのは河原を中心にこの辺り、まあ、ギリギリこの辺りあったんじゃないかなと思うとるわけですね。中国は漢から AD220 年に魏に変わって、それから蜀、江と並立しましたので三国時代になっていくわけですね。つまり卑弥呼さんはギリギリ五漢から三国時代にまたがる女王様なんです。これも確かです。だから私はもう邪馬台国近畿説なんていうのはありえないと中国史の立場から言っとるわけです。これは考古学者の妄想であります、はっきり言います、うん。だからもう私は邪馬台国近畿説は邪馬台って言うわけです。さあ唐地における大姫御事と白石の玉、角の嵐とか追っかけてきたんですから、大唐の国から、大倉の国から来てるんですよ。そして太宰関内氏が見ましたでしょ。でこれ姫こそ社神って書いてあって、これ多分この方が卑弥呼さんです。この第一座、河原岳の第一座に祀られる唐国沖縄大姫大地の御事、神代にから韓半島の経営に渡らせなさって、主人天皇の御代にご帰国なさって、で河原一の岳に静まりなさるってこう書いてあるんですよ、社殿に。もう福永説教大発表です、はい。先ほどの日本書紀と同じで、神宮皇后さん、沖縄たらし姫と卑弥呼さんが120年ずれてるのに、日本書紀は一緒くたに書きました。だから通説でも卑弥呼さんは神宮皇后と同一座という説があちこち見受けられるわけです。これは日本書紀のイデオロギーなんです。同じ女王だから一緒にしちまえと、一緒にしちまったわけです。ところが河原岳の神様も実は一緒くたになっているわけです。さあ分析しました。沖縄は沖縄たらし姫の御事と神宮皇后さんです。残りの部分を、はい、これ福永流です。大唐国よりの大物主の姫、卑弥呼さんです。この河原神社が和道2年700年にこの神様になっておりますので、それ以前はどうも大唐の国からの姫様イコール卑弥呼さんが祀ってあったようです。今私はこういうことを言い始めちゃったわけでございますね。さっきの大和ととび百瀬姫は大物主の妻となった、つまり大物主を祀る巫女だということが、これもまた通説でよく言われてるわけです。それらと私の説は矛盾しません。むしろ全部それを受け入れてもなおかつ成立します。さあここに書いてあります、大和ととび百瀬姫の御事、そして角が嵐人が追っかけてきた姫様、
名前があります。明る姫と申します。これは古事記のなんと応神天皇記に書いてあります。つまり古事記も日本書記も卑弥呼さんの記事を古事記日本書記それぞれに時代の異なるところに全部放り投げてしまってるわけです。だから今まで古事記日本書記の中に卑弥呼さんが探しにくかったわけです。これを日本で全部総合的に分析して解き明かしたのは私です。もう一回言います。だから今私大変なこと言ってたんですよ。そしてこれが河原の有名な伝承です。白井から河原に来た神なんですよ。河原神社の神様は豊前の国不動記にもそう書いてあるんです。もうお分かりでしょう。かや天ともう一回結びつけましょう。大唐の国から来た姫様。白村高専の後唐と連合した白井は後に百済と高句麗をすぐに滅ぼしまして統一白井を建てました。これはだから後の時代の統一白井から河原に来た神というふうに伝承変わってるだけです。元を正せば鶴の嵐戸が追っかけてきた明る姫なんですから大唐の国から来た神様だったんです。だから今なお河原神社の神様が神宮さんの属は唐国大姫王子の御事なんです。和道2年709年に入れ替えられた神様、つまり日本書紀と同じイデオロギーで入れ替えられた神様なんです。だから逆に言います、709年までは卑弥呼さんと大物主が一応だけに祀られているんです。文献的な証拠です。さあその河原の鶴ヶ家のご先祖鶴の嵐人さんはなぜかしばらく河原にいたんです。やがて向こうの鶴ヶ家に行っちゃいますね。あの鶴ヶっていうのは鶴ヶ嵐人さんが言ったその鶴ヶが名前って鶴ヶなんですよ。 N 音と R 音が交代してヌがルリになっただけです。だから鶴ヶって今は 原発がありますけどね、あの鶴ヶってもともと鶴ヶ嵐人さんがいた土地だから鶴ヶっていう。その鶴ヶ嵐人こと天野卑弥呼さんですよね。この人だから河原から鶴ヶまで行くんですよ。その途中のですね中国地方から播磨の国にかけてずっとこの間のですね、もともとはこの九州河原のところにいらっしゃった、あるいは彦山にいらっしゃった大物主の子孫がですね、この鶴ヶ嵐人さんが来たの中国地方からずっといらっしゃったんですけど、この子孫の一族を全部戦で滅ぼしながら東へ東へ鶴ヶへ行ったということがですね播磨の国不動記なんかに書いてあるんです。例えばその大物主の子孫と思われる大国主の御事と鶴ヶ嵐人こと天野卑弥呼の御事との戦いを示す伝承が播磨の国不動記なんかにいっぱい書いてあるわけなんでございます。でこれを見つけた時にこの考古学の地図とそれが分かるんですよ。これ九州福岡県中心に道県東北道下の文化圏ですよね。それに対してこちらは道卓文化圏と言われますよね。ところがこの輪っかの重なるところに出雲の島根県の高神谷遺跡とか加茂岩倉遺跡とかこういうところから道北と道卓が一緒に出土しましたよね。特に高神谷遺跡からは358本の銅剣、実は東北が出土しましたよね。なぜこれ埋められてたんでしょうか。高神谷遺跡、はい、矛と銅卓です。358本の銅北です。これ意味付けました。そうですよ、津野が嵐人という雨の日ぼこというものすごく強力な軍隊が大国主の子孫の一族を滅ぼしながら投進したんです。その勢いに恐れた人たちがその嵐が過ぎるまでとりあえず神様に備えるこの
祭祀の道具を一旦埋めといて、でその嵐が去ったらまた掘り直して神様を祀ろうと思ったから、こんなに丁寧に綺麗にきちんと埋まってたわけでしょ。うん、考古学の最大の謎の一つまた解いちゃったんですよ。河原に鶴が嵐人が大原の国から来て、そして鶴が気比まで行ったんですよ。その途中でその自分たちの神様を祀る祭祀道具が壊されるのを恐れた人たちが、これを山の中にやっぱり埋めて、それで自分たちはとにかく命に生きながらえて戻ってこようとしたんですけど、滅ぼされたんでしょうかね。結局掘り戻されることなく今日になってまた出土したわけですよ。私そう考えてるわけです。先ほど第一でもありました、これが慶書三年経、これはこの高神谷石の近くのところの神原神社のところの神原古墳から出たものでございます。これがその神原神社です。山門の裏側にこれ書いてあります。大名の地の御事大国主の御事のお歌って書いてあります。ありがたや松井の里の神遊び、これぞ御国の守りなるらん、なんて歌が書いてある。だからここ大物主様当然祀ってあるところなんです。はい、皆さん目ん玉よくひんむいてご覧ください。これ何ですか？違い鷹の刃文です。これ神原神社の御神門です。私出雲に2回ほど旅しまして、とうとう見つけ出しました。だからちょっと新しい出雲、元出雲はこっちですからね、田川ですからね、高葉ですから、高葉の国の大物主から大国主に至るまでの一族の子孫がやっぱり神原神社まで出かけてる、あっちへ移ってるんです。だからあと他にも2社ありました、違い鷹の刃文が出雲にあるんでございます。普通の人はこんなの気にしません。私だけです。三門の歌もちゃんと読んできました、はいね、そしてここの気比神宮鶴まで行ったんですよ。鶴が嵐と先ほどの遺跡を全部ね人々追い払って、そして播磨の国を抜けて、そして鶴に入っちゃったんですね。だからこれ歴史事実なんです。こんなに卑弥呼さんが擁立される頃ってここまで国あったんです。しかしここは先ほどの地図にあったように東帝国であって、卑弥呼さんの国はこんなところにあるわけなかったんです、ね、これで私が近畿説を邪馬台って言うわけわかるでしょ。その河原神社で一緒にされた沖縄丹子姫の御事神宮さん、その古事記の家系図をたどってもですね、まずお父さんの側の先祖が開化天皇だって書いてあるんですよ、古事記。ところがその子供、これ彦今須翁って言いますね。皆さんのプリントの方で見えますか、ちっこいんですけど、これ彦さんの彦ですよ。この方のお名前の意味は彦さんにいらっしゃる大君ってことですよ。そしてお母さんの側の先祖がここに書いてあります、雨の日ぼこで先ほど申し上げたように河原町の鶴ヶ家のご先祖さんである鶴が嵐となんでございます。じゃあ彦今須翁の地と鶴が嵐と雨の日ぼこの地、それが一緒になったのが沖縄たらしめの御事さん。だから彼女は当然自分のご先祖さんたちが九州豊国和国にいたことを知ってるから、豊国を奪い返しに来て、豊国のあちこちに、福岡県のあちこちにその足跡を残していらっしゃるわけですよね。これで河原神社の神様の名前が分かりましたか。あれ卑弥呼プラス神宮皇后だったんですよね。そういうことになってきちゃったでしょ、はい、でこれが和国と東帝国も歴史的関係で時間的に分かっております。さあもう一回この地図いきましょうね。だから五官の時代に作られた内光関門橋、五官式橋、五官から義に変わるのは AD220 年ですよ。
卑弥呼さんはその五感から義に変わるときにこっちの大和の国にいらっしゃった方でしょ。そしてここに書いてありますように、東の東帝国の方からは豪の鏡が出てくるわけです。石油元年鏡、山梨県とかですね。だから三角淵真珠鏡は決して卑弥呼さんが義からもらった鏡ではないということがわかるわけです。あれは国産の鏡だということも証明されております。これは間違いなく中国鏡です。かや天に出なかったね、福知町の内光家紋鏡、河原町の内光家紋鏡、一面も出ませんでしたね。やっぱり田川元気になってほしい、欲しい、国立に相手にされてほしい、私そういうことをやっぱりずっと言いよるわけです。もう一回この地図見てくださいよ。はい、この四角、これみんなそうですよ。これ内光家紋鏡ですよ。どこが中心ですか。うん、先ほどの方と合わせると宮古郡と田川郡なんですよ。いや、そこが逆に言えば卑弥呼さんの国なんですよ。私はそう言うとるわけです。今ずっと河原神社ばっかり行ってきたんですもんね。はい、これその神宮皇后紀のところですね。義の継承さん、あ、ここです。神宮39年この年や、大祭土の富、義神曰く明帝の祭、継承3年6月和の城。なぜか知らんけど日本書紀は絶対卑弥呼って名前出さないんです。和の城使いを使わして、軍にいたって書いてあるわけですね。日本書紀神宮皇后紀です。河原神社の神様との謎がやっぱり日本書紀の中の記述と全部当たっとるでしょ。神宮さんの記事の中に割り中に義士に曰くで卑弥呼さんのことが書いてあるんです。だからみんな皆さん日本書紀のイデオロギーに洗脳されちゃったわけです。河原神社もそうだったんです。はい、でどういうふうに言ったかということに対して、いろいろ書いておりますが、まあ、この辺りは少しずつ省きましょうね。何度も言ってきてあります。でこれも重要ですが、これは、唐の、そうですね、紀元660年に作られた寛延という本の中に出てくる和国伝のところですがね、その出だしだけ見ときます。山により海を置いてまだいに鎮し持って都を立つというのがありますね。大事なのは山に寄りかかるように海を背中に覆うように山とに政府を置いて都を建てたって、こういうことが書いてあるわけです。奈良県は海なし県ですから、あらもう無理なんです。だから魏の時代から唐の寛延ができた時代まで中国人は一貫して城のいたところは山があってすぐまた背中の方に海がある場所だって書いてあるんですよ。奈良県当てはまるわけがないですか。繰り返します、邪魔隊で当時五感所に乗ってる限りは楽老文教からその国を去ること万二千里でありますね。はい、この地図ですね。楽老文から1万2千里で、この1万2千里の里というのが 67.5 メートルだ。だから千里で 67.5 キロになるわけです。でこれの測り方ですね、まず陸上を測ります。最初は誰でも、でこれ測量図ですね。測量図です。でこれ中国の有名な神話の壁画なんですがね、これ福義女化といいますね。でこの福義が持ってるここです。これこんな道具です。でこれ横に写真がちょっと手の先出てますがね、これなんと第二次世界大戦後のポーランドで土地測量の時に全く同じ道具使ってるわけです。これで測るんです。ここで体の外側にこうやってくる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 回しながら、これでメートルとかヤードを測るわけですね。これこの写真です。 NHK 映像の世紀な勝者の世界分割東西の冷戦はヤルタ会談から始まった
写真は第二次世界大戦後ソ連の支配下に置かれたポーランドの土地測量の一本、動画から写真を落としました。この道具です。中国人も大昔にこの道具を使って中国大陸、当時の陰なら陰、州なら州という時代の東西南北をただただ歩いて、まさしく歩でその合計数を出しているわけでございますね。この中国は周の時代の李と、そして卑弥呼さんの時、李氏は人伝あるいは後漢書に書かれた李は、この道具を使ってまず陸上で測った李、それから今度はそれに並行する海のところで海から見て大体どれくらいの距離が千里かなというのを測ったりしてるんでしょうね。だから周の時代、これが紀元前1100年に始まってますから、卑弥呼の時代200年共立と考えてももうすでに1300年経ってます。だから和人も当然陸でも海でも千里ぐらい簡単に測れます。これだけの経験があるんですもんね。さあその中で、皆さんはもう魏志倭人伝のコース大体覚えてらっしゃいますね。さっき、小瀬戸から、対馬までの線引いてましたね。その対馬から壱岐島に行きます。その壱岐島から松野国に行きますね。その対馬国に今度は神様をかけました。で対馬国にこういう神社があります。高見結び神社。当然祭神は高見結びの御事でございますね。これちゃんと祀ってあります。でこの高見結びは先ほど生産の神ってありましたけども、私が神武天皇記を説いた時に、実は神武天皇は川崎の土地に侵略した時に最初の戦いで矢をある程度使い果たしたために、かぐやま、あの河原さんの竹です、あそこから葉に土を取ってきて、そしてまた矢尻を作って、それで矢をまた作り直して、それで、どうもこの時にですね、自分ご自身が高見結びの御事になって移し祝いをなさったって日本書に書いてあるんですよ。ということで私は高見結びの神っていうのは製鉄の守り神だってことに気づいたんです。だから卑弥呼さんの時には当然も鉄使ってます。で弥生時代の鉄刀鉄族は福岡県熊本県に全国随一の出土数を誇っております。奈良県弥生時代の鉄の刀鉄の矢尻一つもありません。邪馬台、どこまで行っても邪馬台国なんですわ。こちらは大和国。さあ次の帰国ですね。ここでも田川郷ですね。律令時代ここに出た遺跡がこれです。春の辻遺跡、多分卑弥呼さんの時代の壱岐国の中心地です。この出た場所が旧田川村ですよ。そしてここの、諸吉中触れというところにまた高見親神社がありましてね、また祀ってあるのが高見結びの御事なんですよ。じゃあ魏の使いは壱岐の島からどこへ行ったのか、はい、この律令時代の言葉でいきましょう。田川郷から多分田川郡に行ったんだと私はこう言うわけです。でこの田川というのは実は壬申の乱の後に天武天皇によって書き換えられた名前ですね。これも河原町の神社さんの伝承に残っておりましたね。鷹の羽、今日の題名です。鷹の羽と書いた鷹羽の氷を田んぼと川の田川に書き換えたっていう記録が河原町の神社さんに残ってたんです。いやだからこれだけ捉えても神様の系譜をたどるだけでも間違いなく壱岐の国の田川郷から豊前の国の田川郡に3世紀の卑弥呼さんの時に魏の使い、大王軍の使いはやってきたんだと私はこう主張してるだけです。はい、松野国、通説と全然違います。宗像です。宗像に上陸します。壱岐の島から千里ですから、千里南ではなくて東に行ったら甲の港あたりです。
また遺跡出てますよ、いっぱい弥生時代の。奈良県出ませんからね、はい、繰り返します、邪魔大地なんですね。本当に奈良県邪魔です。はい、五国、おおよそ蔵天に一体です。これかつての、これが恩河湾、古恩河湾でございますね。でその魏志倭人の書いてあるこれ五国なんですがね、でその五国の津、2回目以降の大砲軍の使いは全部五国の津、私の言う新田津、蔵天町新田のところの田んぼになりますけどね、そこに義、の使い来てたみたいですよ。そして247年か248年に卑弥呼さん、残念ながら亡くなりますね。持って死すで死の理由が書いてありません。でそのお墓の直径が径100余歩って書いてあります。さっきの先生とも同じでおよそ140メートルから150メートルでございます、直径が。でその時に私は5年ぐらい前にこの赤村の内田の前方公園型地形を見つけましてね、これは1975年の頃の航空写真です。まだ周公古墳の周りの堀残ってますよ、これ堀残ってますよ。今は全部埋められちゃいましたけどね。でここ土砂崩れが起きてます。だからこう山と一体になったような感じですがね、いや間違いなくこれ卑弥呼さんの墓じゃないかと私言ったわけです。これ実はリモートセンシングという科学の世界ではもう小川進先生というこのこちらの古代史フォーラムにお呼びした先生がもう全世界に発信してますので、全世界のリモートセンシングの先生たちは卑弥呼の墓として認識されております。はい、国立なんとかとかを飛び越えてやっております。世界にも発信しました、卑弥呼の墓。さあ、大和ととび桃祖姫大室氏の神になって、それで橋に陰部をついて死んだことから橋墓と言ったっちゅうんですよね。で大和国の女王卑弥呼は大物の氏つまり高羽の神を祀った不浄王だったなんてことを私言うとるわけです。でこれがですね、実際にこの1975年の地図から言ってもこの竹林のとこくびれの部分からですね、弥生式土器から平安時代の土器辺までが出土しているわけです。だから大体1000年近く祀られていたお墓の跡なんです。そして奈良県の橋墓はこの、有名なですね特殊器台と呼ばれる埴輪が出ております。もう一回言います、卑弥呼さんのは純層を人を生きたまま埋めたお墓です。でそれがあんまりむごいんで睡眠天皇が飲みのすくでに命じて人型、馬型、家型の埴輪を作らせてから埴輪には古墳、古墳には埴輪が植えられといいますかね、建てられになったんですね、うん、生きた人を埋めることはやめたんでございます。その埴輪が出る限り奈良県の橋墓はやっぱり偽物、邪魔大地になるわけですね。でこれ新しいニュースです。令和5年3月上旬まで Google Earth に赤村、内田、古墳って記載が入りました。上旬までって書いてあります。つい最近また消されました。どうもやっぱり邪魔隊の連中が邪魔してるみたいですよ。本当悔しいですね、ここまで発表してきたのにね。はい、さあ、あとは実はですね、日本書紀の天武天皇記の壬申の乱のところにこの橋墓っていうのがもう一回出てきます。でその時に上津道に当たって橋墓の下で戦って、この時大天皇皇后軍後の天武天皇軍初めて勝ったっていうことが書いてあるんですね。でこの天武天皇さんがな、これも大変なことなんですよ、実は病気になります。病気になって占ったら草薙の剣にたたられてるっていうこと。それで尾張国の熱田社に送り置いた記録があるんですね、日本書紀にね。大変なことなんですよ。草薙の剣ってあれは天皇の位を象徴する三種の神器の中心なんですよ。なんで天武天皇たたられるんです
おかしいでしょ。はい、これそうです。これ河原町のそのあれは何でしたっけ、共同の案内かなんか歴史担当の地図ですね。ここに実は彦山に近い方が上津道、中津道、下津道なんですね。その上津道降りてきたところがこのやっぱり橋旗と思われる内田の古墳なんですね。だから私はそういった意味で複数の観点でいやこれが本物の橋旗だって言ってるだけです。さあここまでいきましょう。先ほど河原神社は和道2年709年にあの新しい神に置き換えられましたよって言いましたよね。じゃあそれまで祀られていた卑弥呼さん、明る姫はどこに行っちゃったのかという時に、これなんと万葉集に乗っかってるんです。和道4年です、ね、でここにですね明らかに姫島って出てくるんです。その松原に乙女の屍を見て嘆いて悲しみ嘆いて作る歌に出張なんですね。芋が縄千代に流れん姫島の小松が腕に苔むすまでに、苔むすまでに、どっかで聞いたでしょ。君が代です、これ。君が代なんです、これ実は。で乙女の名は末永く語り継がれるだろう。ん？ただの水死した乙女の名が千年先まで末永く語り継がれるだろう。誰ですかこれ。で姫島の松の梢が大きくなって苔むしてしまうまでっていうんです。そうです、和道2年に河原神社が始まって卑弥呼さんはあの名前に書き換えられたわけですね。神宮皇后と一緒くたのへんてこな名前に。そうです、和道4年に卑弥呼さんは神様はもう神様ですよ、人事の乱の後ですから。そうです、国東半島の姫島に流されたんです。それを先ほどの河原町の鶴ヶ家のあの系図の伝承がそれを示してたわけですよね。姫島ここです。河原岳が白石の山である時、この姫島は白い黒曜石、ちょっと矛盾しますが日本でただ一つ白い黒曜石の取れる島なんですよ。やっぱり白石なんですよ。まあ、卑弥呼さんやっぱり白石から生まれた乙女だったんです、あの話に。さあそこに今も姫こそ社が祀られとるわけです。だからもうここではっきり言います、河原一の竹に卑弥呼神社がありました。709年までね。はい、こういうことを言うとるわけですね。はい、皆さん今度姫島行ってみて拝んできてください。元河原竹にあった神社さん。さあ先ほどの天のところに出ました草薙の剣、これも実は田川中心筑豊にあったんでございますよ、草薙の剣ね。はい、もともとは大和のオロチ退治の時に草野の御事がその大和のオロチの尾っぽから取り出したという雨の村雲の剣ですね。これが大和武尊の御事の時に名を改め草薙の剣というと。でこの時に私はもうこの講座で一度言ってるんですが、大和のオロチ一族すなわち八幡神の長家草野の御事は最初の八幡神を退治したかという、これまたとんでもないことを言ってきたわけです。先ほど見ましたね、この神を祀る一族がひょっとして大和のオロチ一族ではなかったかと、まあ、これはちょっと草薙の剣の天村雲の剣のイメージですね。繰り返します、弥生中期鉄剣はこの福岡県遠賀川流域に出ます。奈良県には一本も出ますし、もう繰り返しますよ、私今日しつこいですよ。さあその佐野の御子さんに対してこれがあるわけですね。彼個々を持ちてその林佐野の御子と宮を作るべき地を出雲の国に求め、これ当然私はっきり言います、これ河原町中心ですからね、に求めき、かくして菅の地に至りまして我この地に来て我が御心すがすがしと乗りてその地に宮を作りまし、彼その地は今に言う菅なり。この狼、これ菅、これ山と、あ、ごめんなさい、佐野御事のことですね。初めて菅の宮を作りしときその地より雲立ち上りき、かくして御歌を読みき、その歌にいわく役も立つ出雲八重垣妻込みに八重垣作るその八重垣を
なんでございますね。で、私これをずっと探し続けたわけですね。で、この時にもう一つ素佐野の見事に関して古事記に天の岩宿伝承があるんです。で、実は私天照大神、実は逃げ早日の見事という男神なんですがね、彼と須佐能の御事が実は戦ったんだと。で、須佐能の御事が負けたんだってことを言っとるわけです。で、その時にこんなのがあるんですね。芦原の中津国が暗くなった時、天の金山の鉄を取って、かぬち天津マラを紛って、石こり止めの御事に仰せて、鏡を作らせ、天の家具山の真押鹿の方をうんぬんという文句が続くわけです。あの天の家具山、私はずっと河原三の竹って言います。そして天の金山の鉄を取って鏡を作った天の岩宿の頃です。神代です。考古学的には弥生時代ですに、もうすでに鉄の鏡が作られとうとです。これが文献学的な見方です。そして田力王の神が逃げ足に仕えた天照ですが、田力王の神が、負けた須佐能の、体にチクラの沖と仰せ、これスレート状の石です。で、それで結局須佐能の御事を圧殺した。その場所はここの夏焼の書、田川氏夏吉の豪屋にある第一鍾乳洞の前だって言って、これ天の岩宿です。そして須佐能の御事の墓がなぜか小倉南区長尾にあります八坂神社の境内です。その小倉南区のそのまた南に来ますと河原町があるわけですね。さあ、その前にもう一つやっておきましょう。先ほどの歌に八重垣が出てきましたね。で、今の島根県に実は八重垣神社というのがあるわけでございます。これ割と有名なところなんですね。今の出雲のですね、元出雲は田川ですからね。で、その境内に実は鏡の池っていう池があるんです。これがそうです。河原町の鏡山920番地柳井秀清さんという方のお宅に鏡の池があります。さっきの表紙の写真です。これよく見比べてみてください。雰囲気似とるでしょう。多分私はこれが元鏡の池です。これが映った先の鏡の池です。しかし元の池を知ってるから似たような作り方ですだと思っております。これが実は柳井さん家です。今日会場においでいただいている方にドローンで撮影してもらいました。いいですね。はい。ここに鏡の池があります。今日問題になりますのはこのちょっと上に上がったこの山です。で、ここに322バイパスが通っていますね。で、この辺りだと思いますが、ここから実は本当はある意味貴重な遺跡が出ております。これです。宮原金山遺跡、地区名宮原です。あざ名金山です。さっきどっかで見ませんでした。はい。天の金山の鉄を取って鏡を作らせ、この古事記に書いてある金山、同じあざ名なんです。そして柳井さん家にある鏡の池、この間からです。一山越えて1キロあるかないかです。ここから遺跡が出ました。で、先ほど言った卑弥呼が祀られてた河原神社、この山の頂上にあります。なんか全部古代史が錯綜してますでしょう。私がなんでこんなに河原にこだわってきたかだんだん分かっていただけますね。さあ、ここからこんな遺跡出ました。
製鉄の跡です。製鉄の跡です。じゃあ古事記のさっきの話とどうつながるんですか。場所も同じ金山ですよ。ここですよね。そっからなんと11トンの鉄砕が出ました。あのバイパスの下からバイパスを通すためにタカッタッタチョコチョコと掘っただけで11トンも鉄砕が出たんですよ。すごいんですよこの遺跡。さあそれをですね、小郡ですかね、あそこの歴史資料館が、発掘調査に当たったんですがね、これがまた変なんですよ。これちょっと拡大しておきましょうかね。ほら主な時代に古代中世って書いてあるんですよ。で種別は生産遺跡ってあるんですよ。主な遺構製鉄炉、鍛冶炉、土坑、溝、主な遺物炉壁、炉匠、鉄砕類、鍛冶砕、歯口、鉄鉱石。皆さんは何気なく聞かれてるかもしれませんが、鉄鉱石から製鉄してるんですよ。日本中の遺跡の中で非常に稀有な存在なんですよ。だって今日本刀作るときはあれ砂鉄から作るんですもんね、あの鋼はね。鉄鉱石ですよ。言っときます、古代って書いてあります。ところがですね、これですよ、突起事故。鉄鉱石原料による製鉄、大変なことなんですこれ。ところがですね、これ最初に掘った人の多分悪意だと思います。多分邪魔大切です。平安時代中期から鎌倉時代にかけての製鉄遺跡で鉄鉱石を原料とする製鉄やうんのとこ書いてあるわけです。そして、廃材場を中心に総重量10トンを超える多量の鉄砕や炉壁などの製鉄関連の遺跡が出た。それで、清廉から、清廉に至る工程があって、それから河原岳周辺における鉱物資源開発の歴史を解明、する上で極めて重要な資料であるなんて書いてありますね。でなんで、これが平安時代中期になってしまったかというとですね、させられたかと言いますとね、ここに書いてありますが、この遺跡からは非常にたくさんの弾きが出ました。ところがこれを最初に発掘した頭の人がですね、いやこれは平安時代だっちゅうんです。ところがこれフリー百科事典ウィキペディアが取りました。弾きとは弥生土器の流れを組み、古墳時代から奈良平安時代まで生産され、もうこれだけで十分でしょ。弥生時代からの継続の土器なんですよ。にもかかわらず製鉄の遺跡は平安時代から鎌倉って断定するんですよ。私の言った邪魔体の意味が分かりましたか。そう、ある圧力がかかってこうされた音ですですね。はい。さあそうした時に数年後に宮原金山遺跡2が出ました。今度は鉄関連遺物分析編です。これの終わりにが衝撃的ですよ。ここまで宮原金山遺跡に関する成果と課題について簡単に述べてきた。当初は平安時代後半から鎌倉時代にかけての鉄生産遺跡と考えていたが、より古い段階の創業の可能性が出てきたこと、当該時期の国内では類を見ない鉄鉱石清廉遺跡であること、原料には鉄鉱石を主体に一部砂鉄が用いられていることなど、極めて興味深い遺跡であることが明らかになってきた。それだけに遺構や遺物に対して十分な整理検討を行い得なかったことは残念である。やっと何人か良心的な学者がいましたね。
だ最初の表おかしかったでしょ。古代って書いといて、なんで製鉄の遺跡だけが平安時代ですか。ところが後に出した人たち、若手の学者さんでしょうかね、いやもっと古い段階だよと。しかも砂鉄中心じゃなくて鉄鉱石主体のものだよ。もっとはっきり言いますとね、船迫釜遺跡でこれ の展示があったんですよ。この遺跡から出たものの、そこにはさらに石炭もあったんです。つまり製鉄に石炭使いやったんですよ。もう一回行きましょうか。奈良県石炭が一つの伝統です。筑豊石炭だらけです。皆さんご存知の古代から使いよったんですよ。当然木もあるから木炭使うわけですよ。木炭作るときには下は石炭燃やしゃいいんですよ。あれは鉱石になりますね、石炭はね、あんまりね、はい、とするともう私の頭の中で何がつながったか分かるでしょ。出雲立つ八重垣の八重垣、ひょっとして柳沢市の鏡の池の近くにないかという、こういう発想ですね。そのまたすぐそば、山一つ越えたところに金山遺跡が出たんですね。この遺跡が、でこれは別の人がやっぱり私の支持者なんですけどね、どんな遺跡か、河原岳の自転鉱石、鉱石使われてますよと、製鉄炉3基ありましたよと、鍛冶炉4基ありましたよと、1基しか樹脂で固めて持って帰ってないですね、はい、で河原町予算がなかったんで埋め戻しちゃいましたね、はい、道路の下です。で製鉄で生じたなんとかかんとか11トン超えた。で遺跡全体では少なくとも20ない30トンに及ぶ大遺跡ですよこれ。で出土した時から10ない13ない、これがおかしかったんです。これがおかしい、もっと古代に遡れるはずなんです。弥生につながる可能性があるんです。はい、そして宮原金山遺跡の製鉄ということで、これもですね、ここに書いてある鉱石系ですね。でそれからこう四角で書いてありますようにですね、これもちょっと細かくて申し訳ありませんが、箱型の炉ですね、いわゆるたたら炉ですよ。箱型の炉で、しかも鉄鉱石を砕いて作ってあるんですよ、製鉄が。これがここにちゃんとこの三角印で、これ瓦の、これ金山遺跡なんですね。北部九州における製鉄関連遺跡だから、最初に戻りましょう。茅店で国立から相手にされなかった河原田川の遺跡が、ものすごくこの日本国の古代史において特別重要な遺跡だっていうのは理解できましたか。そうしますとね、あの古事記の天の岩戸、いや岩戸伝承のところに戻ったら、やっぱりスサノオミコトの時に鉄鉱石が鉄の鏡を作ったということが、これが画然事実になってくるわけですよ。でその近くにスサノオミコトは串稲田姫と共に役も立つ出雲八重垣に新婚生活を送られとるわけなんですね。それが島根県の八重垣神社の境内に鏡の池があるように、つい至近の距離に鏡の池のすぐそばに八重垣があるはずなんだということを、東京の私より若い40代の人が、東大での人なんですがね、周遊館高校出て東大出たね、これがまたスルーと嫌な切れ味の持ち主でね、私毎晩のように島根県の八重垣神社に鏡の池があるんやから、柳井さんのところの鏡の池の近くに八重垣はないのかって、もう毎晩しつこく電話するわけですよ。もう並行しましてね、その時に私が1995年か6年に柳井さんから聞いとった、いやうちの裏山に段がついてます、なんかそんなこと言われた覚えがある。それで一昨年の11月に登ったんです。で一緒に登った方が言ったんです、8段ありますって。はい、今日会場にいらしてる方にドローン撮ってもらいました。これちょっと動かしてみましょうね。その一番上の段から、ドローン飛ばしてもらいました。もう今も竹とね杉が植わってますけどね、ここに出てくるこの辺りですね、斜面に実は段がついてるんだってことをこう確認できるといいんですがね、お分かりになりますかね。
本当は下から撮った方が良かったかもしれませんがね、はい、しかしこれ綺麗に 4K で映していただいております。こっちの画面の左側は崖になっていますね。ドローンってこういう時便利ですね。本当便利です。まあ操縦者の方もうまいんですけどね。私います、柳井さんです。柳井さんの息子さんです。この辺りでさ、これが本当は段になってるんですよね。こっち手前の段が見えます。ここで分かりますかね、この辺り段がついてるの。こうやって段がついていくんですね。でだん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 柳井山頂庭に降りていきます。4分ほどございますがね、何回かに分けて撮っていただいてます。もう一回繰り返しますよ。金山遺跡の一山越えた1キロあるかないかの距離にこれがあるんですね。鏡の池からは100メートルから200メートルのところにこの丘があるんですよ。段になったのが、しかも8段あったんです。これが、はい、それを今も見ていただいております。はい、もう柳井さんはもう来るお客さん全然困りませんので、ぜひ行かれてください。今綺麗にロープも貼ってありますのですぐ登れます。段になっても少し確認いただけました。さあ、ちょっと分かりにくかったかもしれませんがね。さあ、もう一回行きましょう。ここです。だから私も1995年当時に最初に登っときゃよかったのにね。はい、金山遺跡この辺りから出とるわけです。じゃあ、八雲立つ出雲八重垣の八雲って何でしょう。製鉄所の煙じゃないですか。で、この近くだとさすがに製鉄の場所ですから、亜硫酸ガスが多くて滑ったもんじゃないですね。とこちら側に来ると風の関係で清々しいなんです、空気が。だからここに菅宮があってもおかしくない。島根県の八重垣神社のように鏡の池のすぐそばにある、まあ、こういうことが見えてきたわけなんですね。はい、今日皆さんの前に発表します。多分これ本当の八重垣です。先ほどのドローンを飛ばした場所にかつて2000年ほど前にスサノオノミコトと伏木長姫が新婚生活を送っていらっしゃった場所でしょう。今日初めての発表ですよ。皆さん行ってみて実感してみてください。はい、そしてここにはまた時代モットに戻しましょう。また卑弥呼さんとの関連です。大和トトビモモソ姫は大物主の妻でしたね。で、河原三山が馬酒三輪の山でしたね、幼少のところで。そうしますとね、これは神武天皇記のところに出てくるんですが、大和秋津島大和の国ですね、あれを、かつて神武31年記に書いてあるんですが、また大名内の王冠に思う人なりです。名付けて野玉枠玉垣の内津国とおっしゃった。玉垣の内津国とおっしゃったんですよ。そしたら柳井さんちのこの鏡の池のところとさっきの八重垣のところ、あの段のついた丘との間にですね、実は玉垣様が祀ってあるんです。これも最初聞いた時何やろうと思いよったんですよ。小さな石の祠が置いてあるんですがね、なんと鏡の池のそばには大名内の狼も祀ってあって、そしてそのさらに上にはスサノオノミコトと伏木長姫が新婚生活を送られた八重垣もあると。そしてこの鏡の池にはさらにノットどっちの時代4世紀に神宮皇后が来てその顔を移されたという伝承まであるわけです。だから柳井さん家のお宅のあたりを鏡山っていうんです。これほど確かなことないですよね。その大物主に関して田川にはまだこんな伝承があるとですよ。
川崎町の大物の主神公大宮神社ご当寺原です。池尻です。祭神大物主の神です。大石神社第一の別宮。そして記録がすごいんです。明治初年に内務省に報告した記録です。光徳天皇白治元年西暦650年、大和の国の一宮三輪明神大宮神社より池尻村に誕生したってこう書いてある。明治政府受け取ってるんです、この報告を。もう一回ここ覚えておいてくださいよ。650年、大和の国の一宮大宮神社から誕生ですよ。ところがですね、さあ皆さんもう一回いきます。邪馬台の奈良県、はい、この大宮神社はさっき言いましたね、一輪の山ですよ。だから一輪の山に三柱の神が祀られているから、これ三輪鳥居って言いましてね、横に三連になっとるわけですね。ちょっと手元のものじゃ見にくいですか。はい、大きくしました。はい、横三連、つまり一つのお山に三柱の神を祀るという変則なんですよ。で、上元元年859年に小一位、後に大和の国一宮となりとこう書いてあるんです。9世紀後半から10世紀にかけて大和の国一宮になったんです。川崎町のこれ何ですか。650年大和の国の一宮から誕生した。皆さんはそれでもこの筑豊の田川の伝承をバカにしますか。奈良県より圧倒的に古いんですよ、こっちの一宮が。だから私は最初の写真で紹介したように、馬酒三輪の大和万葉詩に打たれた三輪山は河原三山だ、大和三山だって言いようわけです。皆さんが忘れてるだけです。私が読み直したわけです。そしてこれ、三輪山の林の先の佐野張の切るみつくらに目につくわがせ、これも実は河原の歌です。で、ここに蛇の子の末を継ぐという緒方氏の話がありましてね、この紋章どっかでご覧になったことあるでしょ。これ河原三山のデフォルメなんです。河原三山のデフォルメです。去年確か大河が何でしたっけ、鎌倉殿の13人、あの北条氏のも北条鱗と言いますが同じですね。だ、北条氏もあれですね、河原岳出身ですね。あそこから関東まで行った一層ですね。これ三輪山です。三つの山でしょ、うん、こういう家紋にもこだわって研究した結果でございます。もう一回繰り返します。光徳天皇白治元年650年、大和の国の一宮三輪明神大宮神社より池尻村に誕生したわけです。だからここに大宮神社があった、大物主も祀ってた、卑弥呼さんも祀られてた。さあいよいよもう終わりに近く入ります。はい、これ何度も言いました、大物主が現在祀られている、これ彦さんの豊前坊高澄神社さんですね。ここの御神門が滝高の葉に二つ引き門と言います。そしてこれが河原三の竹のとこ、西道所駅の近くにあります小宮八幡神社の御神門、丸に違い高の葉で、ここに書いてありますがね、阿蘇神社、菊池神社、久米八幡、西郷隆盛の神門家紋も違い高の葉。はい、全部大物主関係の紋章です。繰り返します、卑弥呼さんは大物主に仕えた婦女卑弥呼です。当然大物氏の神も卑弥呼さんも高波の国にいたわけでございます。いらっしゃったわけでございます。
私が言いたいのは今日のこの一点につきます。そして皆さんに先ほど何をお見せしましたか。この大物主の子孫、大国主の一族が今の島根県出雲に流され、その中の三つのお社に同じく違い高野の門が神門として掲げられとるわけです。でこれよく見ましょう。上下これ逆ですね。これ九州ですね。どっちの羽が上になってるか分かりますね。出雲こうです。でこれは丸に違い高の葉を使っていらっしゃるお家でそれぞれ言われがあるそうです。でその説明がよくわからんとですね、左が上だ右が上だって言うんですけ ど、これどれが左でどれが右なんですかね。もうお分かりでしょう。だから彦山の隣の高須山に今も大物主が祀られている。それから彦山時に大物主はかつて彦山の北岳にいらっしゃった神だということが言われております。つまり彦山の神、高波の神がかなりの広範囲にその神の伝承を持った人たちが移り住んでいるという可能性が島根県にもこれで見えてきたわけですね。それから皆さんは江戸時代のあの例の赤穂浪士忠臣蔵ですね、あの浅野匠の神の浅野家の家紋知ってますか。あれも実は丸に違い高野ですね。いや広がってるんですよ。だから大物主たたえた家紋神紋は、うん、さあ今ちょうどいい時間ですね今日は。さあ今日とうとう大和国イコール高国説への移行と題しましたように、今日申し上げたいこと最後のまとめです。長年古事記日本書紀の舞台は主に豊国だと主張してきた。だが危機自体が高波の国を隠し続けてきたようだ。平安王朝はことに九州学士を企て実行してきた。千数百年の長きにわたって田川の歴史は隠されたのである。江戸支線とした明治政府は再び高波の神々の宿る彦山に神仏分離令を強行し、大物主を消し天照大神を皇祖神とする義事一神教の国家神道を打ち立てた。天武天皇の清見原領以来の高波の神々潰しが実行されたのだ。太平洋戦争後 GHQ の占領政策神を語る名によって高波の神々は再三再四消された。私は日本史をそう捉えている。今日最後の提言です。なんで大和国高波の国説へ移行するのか。もういい加減国立なんとかとの関わりを超えてこっちから発信していきましょう。はい、最後の文句です。高波の国よ復興あれかし、復興してほしい。これが私の今日の講演のテーマでございます。はい、皆さんありがとうございます。